魚じゃないの？2匹ぐらいつきましたかね。根が当たってるかもしれない。
って感じですね。なんかこっちでいろんな人がステイしてる間に。She's a dame that likes to make money fast.